my point of view. That's just my point of view. Yeah. Pictures on my phone remind me that I'm on my own, and I don't know what to do. Thoughts are useless, trying to make it through this. I'm still caught up on you. Nothing really mattered when we had it all. Happy ever after was an afterthought, and I've got to know. Baby, do you ever think of when we were together on the 4th of July, underneath the fireworks sky? And I said, everything is perfect 'cause you're holding me. You and I together like we're supposed to be. 'Cause you need me and I need you. That's just my point of
ね、お腹が空いてきたんで、今日途中でね買ってきた刺身です。すごいでしょこれ。一人で食べきれるかな。もう今日これしか食べられなかったりして中トロからいきます。この刺身はいつ買ってもうまい。ちょっと焚き火のね準備まだなんだけど、ちょっとお腹も空いたし設営もかなり疲れちゃったんで、先にパンティーをしたいと思います。皆さんパンティー強いだなほんと。
こからかね、焼肉のタレの匂いがしてきましたきっとお隣はね、焼肉なんでしょう。いいなあ、焼肉。俺も焼肉にすればよかったかな焼肉の報告でした焼き芋ね、焼けちゃったんで、どんな感じになってるのかね、見てみましょう。ドロドロになってるけど、そう、食べてみようかな。トロトロでめちゃめちゃうまい。僕ね、干し芋が結構大好物で、家でもね、干し芋食べながら酒飲んだりしてるんですけど、うまいな、さつまいも。やっぱり干し芋もね、焚き火で炙ったりして食べるとうまいですからね。トロトロ。ちょっとね、小腹が空いてきたので、きのこバターをね、最近仕入れた、ジョイフルホンダ製のね、メスティンを使ってきのこバターをね、やりたいと思います。きのこバターね、よいしょ。あれだな、太い方がうまいな。次はこうそしてね、
します。じゃじゃバターを入れて、醤油か。醤油を入れて、蒸らそう。振ってみようかな。振ったことないからあれだけど、どうなのかな。振って、フリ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 。よし、開けていってみようかな。よっしゃ、うまそう。ライトアップは逆だけどねまあそう。これね、今日はちょっと家に余ってたんで、レモンかけて食べるの好きなんですよ。なんでもね。レモンを入れるとね、こう爽やかさが一気に増すんでね。でね、爽やかに。いやもうレモン入れた瞬間、匂いがめちゃくちゃいい。いただきますよ。これは飲むしかないね。皆さん、パンティ。キノコ類なんて100円ぐらいで買えるのに、なんでこんなうまいんだろうね。このエリンギとかね。で、今日もネギ入れてるから、ネギをね、焚き火料理ってうますぎてやめられないね、これね。塩いだなこれ。お腹いっぱいだけど箸が進んじゃう。しいたけね、しいたけね。うまっ。最高。今日最後のね、缶チューハイ飲みたいと思います。皆さん、パンティ。今日はね、僕の大好きな焚き火台ラグムをね使って、でこの足のね、高いやつ、いつもより、芝をね、傷つけないっていうことでね、こういう、オプションをね使ってやってるんですけど、いいっすね、この形もね。みんなとグループキャンプとかやるときはいいんじゃないでしょうかね。
まあ一人の時はこう地べたでやる時はね、まあ、ロースタイルがいいんだけど、まあ、椅子に座りながらやったりとかね、まあ、僕今日ちょっと地べたでやってますけど、最近もう荷物をね いろいろ持ってくるのがちょっと辛くなってきて、キャンプ道具とね、仕事の道具を入れ替えたりするのがちょっとめんどくさくなっちゃってるんで、仕事の道具を優先に積んでね、で、キャンプも、なるべく軽量にしてね、今やってるんで、手入れてもね、下に、暑くないんで、やっぱ、こう、森の牧場みたいなね、フィールドの綺麗な場所では、やっぱり、こう、地面をね、傷つけちゃいけないっていうことで、まあ、気遣い的にね、こういう足の高いラグムのね、足の高いバージョンもね、いいんじゃないでしょうかね。地べた座りで僕今日やってるけど、足の高いのでやっても全然かっこよさは変わんないですね。いい焚き火台はかっこよさは変わんないですね。今日はやっぱり菓子巻き持ってきてるんで、ガーってこう燃え上がるんじゃなくてね、ゆっくりゆったり、燃えてくれてますね。やっぱね、いいっすね、雰囲気がね。菓子巻きはやっぱり最高ですね。できれば玉巻きでね、玉でね、こう丸い、こういう丸いまんまのね、明日ね、調子が良かったら千葉のね、房総の方に散歩にしに行きたいと思います。もう毎年なんですけど、こう春のね、訪れを感じるのに、僕は千葉の房総が好きで、菜の花を見たりね、桜を見たり、梅を見たり、野を見たりしてね、春を感じるのが好きなんで、春を感じるのが好き、春を感じてます。毎年房総でね、千葉の、明日また心にね余裕があったら、千葉のね房総に、車を走らせて、春を感じに行きたいと思います。でね、今日はね、僕ね、宗教家でもないし、どこの宗教に、所属してるわけでもないんですけど、インドのね、インドにガンジーさんっていう人がいて、そのガンジーさんの言ってる言葉がすごい好きなんですよね。憎しみは憎まれるものよりも
憎しみを持つ者を傷つけるっていうんですよ。そういう言葉があるんです。憎まれる者より憎しみを持つ者を傷つけるっていうんですよ。憎しみっていうものはっていう言葉があるんですよね。で、僕その言葉が好きで、やっぱり考えさせられるものがあって、憎しみっていうものはね、憎まれてる方は全然痛みもかゆみも何にもないんですよ、実はね。だけど人に対して憎しみを持ってる人たちがたくさんいますよね。でも憎しみをね持ってる本人が傷ついてるっていう言葉なんですよ。そのガンジーさんが言いたいのは。僕ね、ほんとそうだなと思いました。憎しみを持ってる本人が傷ついてるじゃん。だけど憎まれてる方は、憎まれてる側は何にも傷ついてないんですよ。憎しみは憎まれる者より憎しみを持つ者を傷つけるっていうんですよ。ほんとその通りだと僕は思いました。だからね、誰かを、皆さんね、この動画を見てる人で、誰かを憎んでるっていう人がいたらね、憎しみを持ってるだけで自分が傷ついちゃってるんで、いろんなねこう理由とかも訳とかも人間だからありますけど、でもこう人をね許すっていう気持ちを持てたらね、自分の悟りじゃないけど、宗教じゃないから悟りじゃないんだよ、気持ちがね楽になっていくんじゃないでしょうかね。ただそれはガンジーさんが言ってる言葉だから、じゃあ俺の立場になれよとか私の立場になれよってなったら、それは人それぞれね、いろんな苦しみがあるから一概には言えないんですけど、でも
憎しみをね、誰かに対して憎しみを持ってるっていうのは、自分が傷ついちゃってるってことなんですよ、っていうね、その話が、僕がそのガンジーさんが言ってることの話は、その自分のね胸にこうぐーっとこうジーンとくるわけですよ。ほんとそうだなと思いました。誰かを恨まなくなったらね、こう自分のこうハートとかも楽になっていくんですよね、だから許すっていうことですね、許す気持ちを持ってたら、自分の気持ちは楽になっていくっていうことなんですよ、まあね、まあ言葉だけだから、一概にはいろんなこと言えないですけど、誰かを憎んでいると知らず知らずに自分が傷ついて、誰かに対して憎しみを持ってたのをこう捨てると、自分の気持ちが楽になっていく。そうだから誰かをこう許す、許してあげるっていうこう、気持ちを持つと、自分が傷ついていることからこう解放されるっていうことなんですよね、僕ね、ガンジーさんが言ってる言葉ってやっぱり結構好きなんですよね。できないとかじゃなくて、無理してるとかでもなく、すごいっていうことでもなく、結構普通っていうわけじゃないけど、こうありきたりな言葉なんだけど、でもそれをみんな忘れてるわけじゃないけど、そういうふうに理解できない、考えられないっていうことがあって、そうだから僕はそういうガンジーさんのね言葉が好きだから、誰かに憎しみを持っちゃうと自分が傷ついちゃってるだけだからね、だからそれを教えに許すっていうね、人を許すっていう気持ちとともに、そういうふうに、人生を歩んでますけどね、
人を許すってことはね、結構勇気がいりますよね。そうだけど、誰かをこう許す気持ちをね、こう持てたら、こう自分の気持ちがね、こう晴れていくんじゃないでしょうかね。憎しみは憎まれるものよりも憎しみを持ってる人を傷つける。結構僕はその言葉がね、自分のね、人生のこう教えとなってますね。教えとなってる。人間ね、誰しも弱いから完璧にはいかないですけど、でも僕はそのガンジーさんの言葉が好きで、それを教えにしてますね。憎しみ持たないことが一番いいんだけど、ということで今日はね、ガンジーさんのね、僕の好きなね、名言の一つ、お話でしたね。